さあ、今日は久しぶりの大阪駅前ビル。ここに来るのも2ヶ月ぶりかな。今日は日本酒でも飲みたいな。さて、気合を入れていきますか。今日は梅田にある大阪駅前ビルへ。第1、第2、第3、第4と4つのビルがある。様々な企業や飲食店、郵便局やハローワークなども入居している。今日は大阪駅前ビルの安うまいお店をご紹介します。うちの好きな UFO キャッチャー、ちょっくら寄っていっか。あ、これやりたい。おかんかん、ゲーム新規なっちゃう。すいません、はい、ラーナーさんですか。あ、はい、そうです。よかった、はい、いつも見てるんですか。あ、本当ですか。ありがとうございます。絶対お会いできるかなと思って仕事頑張ってください。ちょっと寄り道して帰ります。大阪駅前ビルはサラリーマンの憩いの場なので、楽しんでらっしゃる姿を見れるのも嬉しいです。うちもそろそろ喉乾いてきたな。ん？口の中が人生で一番幸せになる。入店時に全員手洗い必須なので、安心して店内に入れる。今日は日本酒気分やな。お疲れ様です。乾杯。和歌山の風を感じるな。この口の中が一番幸せになるやつ。あ、もう中に売り切れちゃったんですよ。わかりました。寿司を注文しながら店内を見渡していると、ん？何あれは。寿司神様のおみくじって何ですか。それはガチャガチャ引いてもらって、はい、出たガチャの色を食べれるってやつで、100円で結構お得なんでおすすめです。もし金が出たら、はい、メニューにないやつが食べれます。はい、あ、じゃあそれもちょっとやっていいですか。はい、やってください。何が出るんでしょうか。
ちょく、はい、詰まるんですか。あ、いいのが出る前触れかな。そうかも。しかも金がめっちゃ入ってるんですね。そうなんです。天命とかけてるんですか。トラフグ、弾力あって美味しいぞ。まだ1貫しか食べてへんのに、もう日本酒あんまないやん。こちらがダチャの本マグロ食べ比べです。その時も格安でお寿司を1貫から注文できて、ほんでお酒もリーズナブルで、もう衝撃を受けた記憶がありますね。こちら飲み物のメイン価格が3級価格の390円で、ほんまに飲みすぎ注意の金がハイボールっていうのもあるんですよ。めちゃくちゃ濃いハイボールらしいですよ、噂によると。そして一品メニューがこちら、今日は1貫55円から用意されてます。すみません。5番、それでは次の日本酒が来たところで続きをいただきます。ミラージ、カツオ、カンパチ、ハタ、サンマ、サワラとタマリです。はい、ありがとうございます。和歌山の時も滋賀の松の司も初めて飲んだんですけど、小ぶりめなので、いろんな種類をたくさん食べることができる。この3カウンター下に荷物置きがあるので、安心して立ち食いできる。いいポイントたくさんあるんですけど、何よりも入り口で販売できるっていうところも、このご時世安心して食べ飲みができますよね。さてさて、続きはヒラアジを食べよう。ヒラアジは軽く炙られているので香ばしさも感じますね。新鮮なカツオにニンニク醤油、もう花丸。ハタとタモリは見た目があんまり分かんないんですけど、先にハタいただきます。
噛めば噛むほど甘みが出る。超希少限定28巻のタモリいきます。今日は著名人多いな。ラストはサワラすだちレモンダブル絞りでいただきます。あっさりサワラにさっぱりの柑橘系が合う。これはしじみ千個使ってるんですか。千個っていうよりほんまにしじみの殻とかしじみの貝がもうガッて、あ、ガッて乗ってるんですか。はい、じゃあ楽しみです。お願いします。はい、やっぱりお寿司屋さんに来たら汁物で締めないと。お待たせしました。しじみ千個汁です。はい、ありがとうございます。これ開けたらモリモリってことですか。モリモリです。うわー、モリモリや。もうあれですね、汁物というよりピンって感じですね。そうですね。ちなみに追い汁っていうこともできるんで、汁だけまた足してくださるんですね。あ、そうです、そうです。それは千個やわ。千個。潮干狩りできたかな。よし、しじみ汁で明日も二日酔いなし。ちょっと待った。約2324円です。皆さんお待ちしてます。ありがとうございます。はい、ということで本日は大阪駅前第3ビル地下1階にある八食い寿司金華さんに行ってきました。新鮮なお魚を安く美味しくいただける金華さん、そしてお酒の種類も豊富なので一人飲みもグループ飲みも楽しめちゃいます。ぜひ皆様、立ち食い寿司金華さんへ行ってみてください。それでは今日もご視聴いただきましてありがとうございました。日本酒でお寿司食べたいと思ってくださった方はグッドボタン、チャンネル登録、コメントいただけると嬉しいです。よろしくお願いします。